いつか地球のプラスチックなくなっちゃわないかな。次のいたちごっこ始めてください。今能動的な人が減ってきてると思っていて、 AI はもうこれから人間が向き合っていくテーマなんでしょう。いらっしゃいませ。カフェフォーリーフへようこそ。クローバーズ代表の小山です。ここではクローバーズの社員たちが気になることを勝手気ままにおしゃべりしています。どうぞ皆さんもお好きな一杯とともにお楽しみください。ちなみにしゅうくん、なんかこう、僕はこれは未来に残したいなみたいなのがあったりしますか？例えば記憶を未来に残していく。それともなんかメモリーみたいな、USB メモリーとか、あれが長く保存できれば、今のその人類の記憶とかを、全部未来に送ることができるかもしれないです。これさ、どのくらいこう保存して受け継いでいけるんだろうね。国立図書館って、書籍のすべてが基本保存されるんだっけ？いや知らないです。ほとんど確かそうだったはずですねえ。本当に全てなのかな？すごくないですか？すごくない？物理的に。物理で全部残せとは言わないけど、今、しゅうくん言ったみたいに、そういう何かデジタル的にね、記憶媒体に落とし込んで、貯めていくとしても、それも結局なんていうのかな。それこそ何兆年もしたらさ、そうですね。保存場所なくなんない？サーバーがみたいな。サーバーがみたいな。サーバーがすごいこう、なんか集積化されてこんなちっちゃくなって、もうでもこんなまた溜まってきてそれが積み上がって、で、それをさらにここに収められますってことをやってたとしたって絶対、そんなもの、記憶媒体ばっか作ってたら、レアメタルみたいな採掘場がもうないですみたいなね。本当くだらない心配シリーズで言うとさ、俺こんなにプラモデルとか集めて、溜め込んでいくと、いつか地球のプラスチックなくなっちゃわないかな。地球規模。そう、もうガンプラとか作ってて、みんなもうガンプラって群がってるじゃん。で、それはね、手放しちゃったり廃棄するのも中にはあるんだろうけど、だってみんな棚に綺麗に作って飾ってるわけでしょ？この間のただなりもそうだけど。あんなことみんなやり始めてったらさ、それをどんどん子供に受け継いで、これおじいちゃんが作ったザブングルなんだ、みたいな感じで、棚に大事にみたいなこう言ってったら、最終的にすみません、プラスチックはもうないです、みたいな。そういうので多分レア度が上がってくるんですね。昔はブリキが流行ってた時代で、ブリキが今はもうあんまりいなくなってきて、それでプラスチックのモデルが増えてきて、今も多分繰り返されていくんじゃないですかね。またなんか新素材が生み出されてるみたいな。おそらくそういうなんか木造プラモデルになるじゃないですか。エコが進んでいくし、今一応木なら再生するしっていうので、資源が減りにくいみたいな。どこかでエコに回帰するっていうのはなんかありそうな気がしますね。なんかそう、俺なんかだから本当におもちゃを、プラモデルもそうだけど、普通にその完成品のフィギュアとかも、基本的にだから使われてるのはプラスチックなわけでしょ。で、あれを俺本当になんか、トランクルームみたいなやついっぱい借りて、そこに押し込んじゃって、とんでもない量、おもちゃあるんだけど、こんなに俺がめてていいのかなこれ、おもちゃの素材をって、どこかで出してあげないとこれ、リサイクルされなくないって思ってね。カメさんずっと言ってありますもんね。もうなんかちゃんと飾って見れるようにしたいっていうの。飾って見れるようにしたいんですよ。なんか自分のギャラリーみたいなやつを立てて、そこにずらっと並べて見えるようにしたいのは僕の夢なんですけど、そうしたらで、いつしかさ、あいつあんなにプラモデル噛めてるよみたいな。あいつがいつまでもプラモデル手放さないから新しいプラモデルが作れねえじゃんみたいな。プラスチック泥棒じゃない、なんて言ったらいいか分かんないですけど。なんか高額取引されて、銅線泥棒みたいな、ね。銅線泥棒。で、バンダイの人が来て、すみません、プラスチックを少し放出していただけないでしょうかみたいな。これは手放せねえみたいな。それ全部プラモデルなんですけど。すいません、また人の話題をしょうもない沼に引き込んでしまって。こういう話する場かなって。だいたい派生してなんか全然違う話してるみたいな。いつもの感じなんですけど。いやでも AI は本当にね、AI もさ、ちょっと一昔前までは、わけわかんない映像吐き出してたじゃん。そうですね。はい。あれ、あっちゅう間のもう進歩だよね。本当にあっという間にもう
私も見ても気がつかないレベル。例えばそのポートフォリオのチェックとか、入ってくる方とか、うわとかが、まあそのアートを描いてる人とかも、どれが AI かどうかをもう見極める術がないので、うわおそらくこれ AI っぽいみたいなところとかをみんなで言いながらチェックしたりとか、もうちょっ確かに。と、さっきフェイク映像みたいなのがありましたけど、フェイクのアートとかも、まあそういう自分が作りましたみたいなことを言って、まあ今やっぱり裏でそういうふうに気にしてる方も結構多いと思うんですけど、今、センシティブだよね、そこすごいね。だからなんかその企業がその発表したそういう宣伝素材とかで使われてるやつが、これ AI 生成だって言って、すごい騒ぎになってるよね。このなんか指の曲がり具合が不自然だみたいな。あれ見ながら、これ人が書いてるんだとしたら、その、アーティストの人泣いてないかな。めっちゃそれ分かります。めっちゃ分かります、それ。安易にあんま言ったらあかんで、そうなんですね。人作ってる可能性あるで。なんか逆のパターンになってくるかもしれないですよね。だから今後はそのミスがあるからこれは人だみたいな。最近はそれで、それを逆手にとって、生成 AI を書いてる人は、わざとその劣化するようなプロンプトって言うんですけど、文言を入れて、手書きっぽいねみたいな。いや、そう思います。だからいたちごっこなるよなと思ったんですよ、これ。すごいこと考えるなっていう。いたちごっこ。いたちごっこなるよなと思いましたね。まあもうそこまで来てるんですね、じゃあ。もうそこまで来てるんですね。次のいたちごっこを始めてください、なんかね。そうなんですよね。まあでも AI はね、我々もこういう仕事をしてる以上ね、有効には使っていきたいなって思う。それはそうですね。別にこれ人がやらなくてもいいじゃんっていう作業をもうちょっと軽量化するようなところではね、使っていけたらなって思うよね。そうですね。いずれExcel とか Word みたいな感じで扱われるんじゃないかって予想はしていて、まあ今はもちろん反発あったと思うんですけど、昔だから Excel とか Word とかも電卓でやれとか、なんか怒る人とかいたらしい。なるほど、なるほど。でも反発があったらしいんですよ。なるほどね。だけどやっぱりみんな便利だから使っていくじゃないですか。で浸透していった結果、まあ今こういう Excel がないと仕事にならないってことになってるんですけども、やっぱ多分 AI とかも、もちろんそういう倫理的なところも当然守るべきですけど、効率化とかそういうところで使えるところは、まあ私は前向きに検討してもいいんじゃないかなというふうには思っている。ちなみに僕もそっち派。全く同意です。同じですよ。なんか今月8月ですけども、チャット GPT5 っていうのが出るらしいんですけど、なんかあれが出たら、その作ってるサム・アルトマンって方ですかね。もうなんか人類を考える必要がなくなるっていうぐらいのチャット GPT の AI が出るらしいので。でも僕はAI のおかげで考えることが増えてるというか、社長業してるじゃないですか。で、まあ未経験でやってたりとかもするんで、その AI と対話結構するんですよ。この考え方ってどういうふうに考えたらいいのみたいな。で、ネットで当然調べても出てくるんですけど、やっぱネットの記事って大量にあるし、そこからの情報精査をかなりしないといけないし、AI に聞く方がまず取っかかりとして早いというか、まあなんかこうラフな相談相手、そうですね。本当に、まあ、先生的な答えてほしいことに的確かどうかわかんないですけどね。そこはやっぱネットから拾ってきてる情報で彼らはやってると思うんで、あれですけど、まあでもその話の取っかかりとしてこうやりやすいっていうところで、まあそれでこう知見が増えていくっていうのがあって、その考えなくていいってなって対価せえへんといいなというか。そこなんですよね。まさに私も思ってるのが、まあ今ってその大学生とかもタイパーコスパって言って、チャット GPT で検索して全部答えを得るみたいなことが、なんかいろいろ問題になってるらしいんですけど、まあ要はそれって全部受動的というか、まあチャット GPT に聞けば、まあ AI に聞けば大体 OK だみたいな考え方がみんな今浸透していて、要は今能動的な人が減ってきてると思っていて、まあさっきのその、繊維ケンケンブロックってチャンネル作られた方とかもそうですけど、やっぱ自分たちでその AI を利用して能動的に何かアウトプットするっていうことを考えていかないとみんな考えなくなってそれら以外の人たちは退化していくんじゃないかなっていうふうなことをちょっと思ってます。まあ確かにね。まあ AI が発達してくることでどういう職業がね、もうなくなっていってどういうのが残るのかっていうのもよく議論になるけどね。アートなんて AI が来ても最後までクリエイティビティが残るって言われたらあっという間にAI にむしろ逆に先にやられちゃったみたいなところがあるので、だからといってねアートゼロから生み出すのがなくなっていいのかっていうと
それはAI には絶対置き換わらないと思うんですよね。そうですね。まあ、この先なんかインディーとかでももしかしたら出てるかもしれないですけど、全部 AI に任せてみましたみたいなのも出るかもしれないですね。ちょこちょこあるよね。もうその AI で出力したグラフィックだけで作ってるゲームですみたいなのもあるし、ありますね。どんどんそれがね、AI 分野が比重が多くなってってっていうね。なんかある面ではもう SF 凌駕してるなと思って、人間の想像力を。俺もボケーっと考えながらさ、ガンダムのハロっているじゃん。アムロ元気かみたいな。そんな喋り方する AI もうねえだろっていうね。人とほぼ変わらない。変わんないもんね。変わんないですね。だからといってハロが急にアムロ今の健康状態はいかがですかみたいなことを言い出したら全然可愛くないしね。なんかだから AI が発達しても我々の中でなんか根付いてる、例えばアンドロイドっぽいなんか表情っぽさがあるとか、そういうのってなんかある程度守っていった方がいい。あえてね。あえて創作としてそう仕向けていくっていうね。本当はもっとちゃんと饒舌に喋れたりとか、もっといい最適化を出せるけど、まあなんか例えばターミネーター2のT1000でしたっけとかみたいな感じで無表情をあえてするとか、なんかその明らかに人間とは違うんだよみたいな区別とかはやっていた方が、クリエイターとしてはなんかその、まあメリハリというか、つくんじゃないかなって気はしてますね。いや、面白い。AI はもう、これから人間が向き合っていくテーマなんでしょう。アカデミックな話題でした。真面目な話。それでは今回も、ありがとうございました。また次回をお楽しみに。お楽しみに。ありがとうございました。ありがとうございました。高井さんの AI の話。まあ、今、ホットな話題ですよね。話の中でも言いましたけど、もうそのリアルとフェイクは分かんない時代だし、まああとその使い方、いろいろ物議を醸すしでね。まあとはいえ避けては通れない問題だと思うし。そうですね。まあ、やっぱゲーム業界で、まあより良いゲームを作っていくためには当然人がたくさん必要でっていうところで、でもそうなると予算が大量にかかってっていう、そのあたりをこうやっぱどううまくこうやって良いものを届けるかって考えたときに AI の力も必要になってくるのかなっていう。まあ有効利用できる方法っていうのはまあ、考えていかなきゃいけないのかなと。そうですね。で、あとはもうあと話の冒頭の入りがホラーから入る。またホラーに転びかけたけどね。全然まあ別にホラーウェルカムですけど。まさかのその放送禁止つながりの話また同じ趣味のね、出てきたりとかで4回中3回、こういう話がホラー率高いですね。ホラー率高い。いやこれからも来るんだろうなっていう。そうですね。ホラーが。はい。じゃあそんなとこでしたね。はい。また引き続き見てください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい。